骨をできるだけ削らないインプラント手術法説明会。対象は一般の方から歯科医師まで。講師は医学博士の大口博先生。説明会随時開催中。お問い合わせはお電話で。今日は短い小話をお聞かせいたします。題名は釣り競争。桟橋で男が2人で釣りをしていました。夕べもここで釣りをしてたんだけどな、80センチを超える大物を釣ったぜ。へえ、そうかい。俺は一昨日の晩ここで釣りをしていたら、なんだかでっかいものを引っ掛けたんだぜ。30分ほどかけてようやく釣り上げたら、古い古い提灯だったんだ。しかも火がついたままだったんだね。信じられないな。おい、嘘だろ。じゃあこうしよう。森さんが皿の大きさをです50センチ差し引いたら、俺は提灯の火は消してやるぜ。See you next time! バイバイ。オーラルジェルが新しくなりました。これがハーブオーラルジェルです。従来のオーラルジェル同様、5種類の生薬が含まれています。マスティック樹脂、それからグレープフルーツシード、ヤシ油、クローブ、甘草の5種類です。はい、以前のジェルとの違いは何ですか？はい、マスティック樹脂が増量されたんです。はい、どのような効果があるんでしょうか？はい、殺菌効果と歯周病予防に効果があります。また口臭にも効果があります。からホワイトニングにも効果があるんですね。美容に嬉しいですね。はい、またピロリ菌を殺菌する効果があるんですよ。素晴らしいですね。はい、このジェルは食べても飲み込んでも大丈夫です。はい、安全ですね。はい、小さいお子さんからお年寄りの方まで安心して使うことができます。はい、こちらから購入することができます。なお、こちらのジェルはアメリカでドクターズプロダクトと呼ばれているんです。はい、医師が開発した信頼できる商品です。つまりどういうことですか？はい、この中には一般の科学的な商品とは違い、防腐剤、研磨剤、合成着色料、香料などが使われていないんです。はい、つまり安全で安心して使えるということですね。そうです。日本に幅広く出回る商品とは違って、こちらのドクターズプロダクトのジェルは効果の実証されている薬用として販売されているんですね。はい、